こんにちは、今回はですね、毎月実施しているガチャ動画、こちらやっていきたいと思います。今回引く召喚書はですね、こんな感じです。8月上旬に確かギルドのガチャ祭りがあったと思うので、まあそれ用に少し撮っておこうかなと思います。そのね、ガチャの様子はまた別途動画で出そうかなと思ってますので、その時はまたご視聴よろしくお願いします。はい、画面の見方なんですけれども、まあ、毎回一緒で、右側に、未所持のモンスター、下段には、音声の補足を入れておきます。右側はですね、今までは7周年召喚書があったので、一覧でバーって出してたんですけど、ちょっと画面細かくなってしまっていたので未所持のみでまとめておきました。まあ、スマホで見る方も多分いらっしゃると思うので、こちらの方が見やすいかなと思います。では、まあ毎回ね言うんですけれども、私5年以上サマナやってるんですけど、ちょっとセアラ持ってないので、こちらをね狙っていきたいと思います。画面の通りですね、祝福2枚ありますので、こちらもね発動したら順号確定ということになります。で、例のごとくねボックス整理は、カットしていきますので、よろしくお願いいたします。それではやっていきましょう。まずは、属性召喚書から引いていきたいと思います。属性召喚書はね出ないですよね、基本的に。はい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 。まあこんなもんですよと。で、問題の課税ですね。まあ一番お、はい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 。もう7月も終わりですね。もうほんと1ヶ月経つのがすごい早いなぁと本当に思います。今月はねちょっと前半すごい雨でジメジメしてて嫌だなと思ったんですけど、もう後半はすごい暑くて、今もすごい暑いですね。外を出る時もねマスクしなくちゃいけないので、皆さん熱中症はもうほんと気をつけていただいて、水分補給とかこまめにしないと本当にやばいですよね。出ないですね。まあ、結構バッチリとは良かったので、属性召喚書はこんなもんかな。はいはいはい。では、特殊はね、取っておこうと思うので、不思議ですね。こちらが、112になるまで引けばいいのかな ?100 連引いていきます。はい。お、早速走りましたね。はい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 。そうです。今、セアラも欲しいんですけど、地味にね、ドラゴンナイト系もちょっと欲しくて、まあ、チャウとライカも実は持ってないんですよね。で、レオは持ってて、アリーナでよく使ってるんですけど、チャウだいぶ強くなったなって個人的には思っていて、ちょっとそこも欲しいなと思いますね。あと、火のドラゴンナイトもですね、こっちも欲しいですね。吸血ルーン結構余ってるんで、いいルーン寄せられるかなって思うんですけど、
なかなか出てくれないですね。シェロン。スキル1属性によって弱化効果変わるんですよね。縦割りと睡眠と攻撃デバフかな。そろそろね、ワールドアリーナも手をつけていきたいなと思っていて、ちょっと前半やれてなかったんで、まだ銀と金の狭間にいる感じなんですけど、ちょっとそろそろ本腰入れてやっていきたいなと思いますね。今年どうなんですかね、今年今季水パンが流行ってるみたいなのは聞いたんですけど。お、最強キャラ、アルカノの出世具合がすごいですよね。もうギルバと占領戦めちゃめちゃ見ますからね、まあ、自分も使ってるんですけど、毎ターン縦割りをパッシブでつけてくるの強いですよね。セレス立ち入らない。まだ大丈夫かな。はい、バチりました。あー、これも強い先日あのヘルタワーの動画上げたんですけど、まあそこで9階だったかな、9階にカービン風のスナイパーがいて、ほんとあそこの階層何回もやり直したんですよね。実はなんかタワーヘルも、もうちょっと楽にしてほしいなっていうのが個人的な感想なんですけど、そのミス、どうなんだろうな、まあ、月商のパーティーが落ち着いてくれば皆さんだいぶオートで楽になるんですかね。少なくとも回復不能系で反射ダメとか挑戦目標にしてきたりとかするの本当勘弁してほしいんですけど、なんか前は確か無敵免疫を延長してクリアしたりとかしてたんですけど、初心者さんなかなか厳しいですよね。じゃあ一旦ここでボックス入れます。はい、残り33連かな、やっていきます。そう、まあもともとタワーヘルもね、まあ初心者というか中級者、金星とか銀さんとかですかね、をターゲットに作られてるのかな。結構速度振らないと先手取れないんで、まあ、そう考えるとやっぱあれくらいの難易度がちょうどいいんでしょうかね。ただそのなんだろうな、やり直し回数が多いのがすごいストレスなんですよね。あ、ルシェン、その多分普通のタワーだったら最終のラストの層100回目とか、あとアクロマ界とかそこら辺を、いやー、かぶりですね、両方持ってますね。うわ、今サーバナは2体いって両方とも育成をし、あ、1体は星5で止めてんのかな。で、ベラードは1体いるけど、まあ、ほぼほぼタイロンを使っちゃってるんですよね。まあ、そういう意味だと、ベラードにしときますか。まだ1体しかいないから、最悪使い分けてもいいし。うん。こっち？まあ、ダンジョン用、タワー用とギルバト用で別で作っときますか。
サバナは2体いるけど、3体目はさすがにいらないかな。占領専用で1体取っといてもいい気がするんですけどね。なんかそれだったらドラゴン2匹目の方がいいかな。あー、超悩みますね。どうしようかな。まあ、サバナは2体いるので、ドラゴンにしましょうか。3体目いるかな。占領戦で攻め。でもサバナ結構、ワールドアリーナではよく使うんですけど、いいかな。ドラゴンにしときますか。ドラゴンでいきます。はい。まあ、最悪クオーツですね。はい。あざっす。で、あと、23連かな。23連。なんか動画ネタなんですけど、すごい話変わっちゃうんですけど、なんか本当に趣味の動画を上げようと思ってまして、まあ、ちょっとどっか遊び行ったよみたいなのとか、まあ、あと、個人的にハマっている昔から好きなゲームだったりとか、あと、サマナーズ・ウォーのフィギュアの、まあ、レビューじゃないですけど、紹介動画的なところも撮りたいなと思ってて、実は自宅には、火のキュービと、ラグドールとオカルトいるんですけど、ラグドール以前のフィギュアって、まあ、お世辞にもすごいいい出来かって言われると何とも言えないところがあるんですけど、ラグドールとオカルトに関してはすごいクオリティ高いなと思ってて、で両方とも持ってるので、まあ、レビューじゃないですけど、サマナーの一つの魅力としてちょっと挙げられたらいいなって最近ちょっと思ってます。なんで、まあ準備ができたらそちらも挙げようかなと思いますので、まあ、ご視聴いただければ嬉しいです。はい。で、一応106終わりましたね。で、こちらの召喚書の残りはギルドガチャの時に、はい、また回していきます。またその時の様子もね、あげようと思いますんで、はい。じゃあこちら残り5連ですね。まあ伝説があと2になるまで引いて、2と2、こちらが2回あるので、多分あともう1回は確保できると思うので、こちら5回分引いていきたいと思います。はい。まあ、今回はいつもより短めなサクッとした動画になるかなと思いますね。まあ、ちょっと伝説はね、まあ、なかなか出ませんよ。はいはい。あ、チャクラも嬉しいですね。ほい。一体ぐらい来ないかな。来ない。はい。あと2。出ないかな？出ないかな？ラスト。はい。はい、終了ですね。残念。はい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 。残りここが、ギルドガチャで。あと、光闇もね、100溜まったらまたドバッと引こうと思いますので。今ね、47かな？で、多分、来月に、日付変わって、また2枚闇属性、光闇もらえて、あ、もらうというか買うんですけど、買って、で、今、サマーなんちゃら、サマーパック来てるんで、まあ、ちょっとお金に余裕があったら、こちらも購入を検討しようかなって思ってます。うんうん。買うとしたら一番右と真ん中かな。まあ、正直、伝説3連ってそんなに魅力ないんですけど、ちょっとルーンと、こことここが、こことここが欲しいなと思ってて。まあそうすると、こっちでいいのかなっていう。ここと、ここ。で、まあ光闇3枚ですね。まあ、ちょっとこれは次回のマンスリーガチャの時に、
こちら含めたらいいなって思います。はい、じゃあ当たったのを見ていきましょうか。ですね、ここからかな。で、今ニューってついてるところが対象ですね。でも結構バチ率自体は良かったんじゃないですかね。一応ガチャの結果はこちらの画面に出しておきますが、多分バチ率としては結構良かったんじゃないかな。で、あと覚醒星音が2体も出たっていうのもあって、まあ実質的には結構運が良かったガチャじゃないでしょうか。ただ初めてね、かぶりだけで終わっちゃったのが残念かなっていうところになりますね。はい、じゃあまあ最後はあれですかね、覚醒だけして終わりましょうかね。一応こいつはクォーツにしない予定ではいるので、はい、覚醒だけして終わりにしようかなと思います。はい、どうも。じゃあまたね、次回、多分次回はすぐ上がるかな、再来週ぐらいには、ガチャして編集して開けようと思いますので、今引いてない残りの分をですね引いていきたいと思いますので、その時はまたご視聴よろしくお願いします。はい、動画は以上になります。チャンネル登録高評価お願いいたします。いつも動画見ていただいてありがとうございます。また次回お会いしましょう。バイバイ。